단 후! 学校なんか始まったりしたんでしょうね。まあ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 、夏休みの宿題は終わりましたでしょうね。終わった、終わってない方、まあ、頑張ってください。まあね、大人のお姉さんもね、宿題はございませんが、いろいろ新聞やんなきゃいけないし、まだまだね、9月もいろいろ大変だわということで頑張っておりますんで、まあみんなで一緒に頑張ろうね。あ、そういえばね、この間博多ほらイベントで行った時に、あの博多の空港で売ってるもつ鍋が一番美味しいっていう噂を聞きつけて、もつ鍋買ってきたのよ。そしたら元気鍋とかってね、なんか名前が入っててね、なんかパニンのような気がしなくて、とっても嬉しかったです。ということで今週も元気に行ってみます。きっと必ず絶対最後まで聞いてくださいね。はい、ということで今週はですね、おはがきをね、しばらく紹介してなかったんで、いろいろ読んでいきたいなと思っているんですが、そういえばね、おはがき、お手紙といえばね、ついこの間なんですが、初めて抽象のお手紙っていうのをもらっちゃったんですよ。これがまた、だいたいお手紙ってファンレターって、ゆうこさん好きですとかってすごい可愛いこと書いてくれてる手紙が多いんだけども、私はあなたが大嫌いですって書いてあって、私たちの友達5人ぐらいで大嫌いですとか書いてあって、卑怯なことに名前とかも全然書いてないわけ。どこの誰ってその差出人の。なんてやつって思ったんだけど、でも昔ね、よく林原めぐみちゃんとかに、なんかあんたなんか大嫌いとか、やっぱ抽象の手紙とか、佐々木希君と付き合ってるんでしょうとか、いろいろね、なんか嫌な手紙とかが来たんだって。だから、なんか逆の意味で考えれば、なんか、それだけそういう、あんまり私のことをまあ、ついてくれてる子もいれば、やっぱあんまり好きじゃない子もいると。あんまり好きじゃない人にとって目障りな、存在？それだけなんか、前面に、私ったら最近出れてきたのかしらって、そんな気もしたりなんかして、なんか、ちょっとムッともしたんだけれども、なんか、そうか、私って頑張ってきたんだわっていうような予感もしてね、クソを負けてたまるかってやんだいって感じでね、ちょっと燃えております。ということで、まあ、そんなことは置いといて、兄さんに来た可愛いおはがきの方を紹介していきたいと思います。こちらですね、岩手県にお住まいの、お名前読んじゃっていいかな、遠藤悟くんからいただきました。水谷さん、こんにちは。いやー、行ってきましたよ。8月19日、仙台のスターチャイルドアニメフェスティバル。松井直子さん、林原めぐみさん、清水里子さん、そして水谷優子さんという豪華なメンバー。わざわざ新幹線で行った甲斐がありました。松井さんと水谷さんの師弟関係ぶり、林原さんの水谷優子暴露話、そして清水里子さんの歌などなど、とっても楽しかったです。そして、プラス、コンパイラーのミュージックビデオ、これはもうすっごい素敵でした。リスナーのみんな、これは絶対チェックだぜ、と。放送の他もいろいろありましたが、本当に楽しいイベントでした。来年も絶対行きたいと思います。水谷さんもまた来てくださいね、ということで。そうですか。岩手から仙台まで、どれぐらいかかるんでしょうかね。そうです、そうなんですよね。仙台行ってきたんですよね。仙台って私初めて、あ、2回目かな？で、なんかね、噂に聞いてたんだけど、仙台でイベントしてると、なんかすごいみんなシーンとしてるんだって。で、何話しても割とみんなシーンと聞いてるから、みんな全然楽しんでくれてないのかなって不安になってくるんだって。でもなんかクイズ大会かなんかやって客殿についてお客さんの顔が見えた時にみんなニコニコして嬉しそうに聞いて、そうなんだみんなニコニコただ声でキャーとかワーとかっていうそういうノリじゃないだけでニコニコ楽しんでくれてたんだと思ってなんか大好きになっちゃったっていう話をね聞いたことがあったんだけど、今年の仙台はそうでもなかったね。結構みんななんかノリノリで、応援してくれたりなんかして、すごく楽しかったわ。私も、たらこ飯、鮭とイクラとなんかいろいろ入ってるお弁当も、美味しい美味しいとか言いながらね、食べさせていただきましたし、本当にね、そうですか。はい、続いておはがき紹介していきたいと思います。こちら、東京都にお住まいのペンネーム、フレアローズくんからいただきました。8月20日のスターチャイルドアニメフェスティバル東京についてのレポートを提出します。いや、よかったですね。ゆうこさんの元気の掛け声にドキドキしたいと答えた時には、古代表現ではなく、本当に一緒に舞台に上がっている気分でした。でも、キングレコード主催のイベントで、まさか100万倍の勇気が聞けるなどとは思っていなかったので、やられたーという気分でした。そうそう、やられたといえばドリンクです。
入り口で朝宮先生からドリンクへの花束があったのに、いつまで経っても優子さんは着替えないし、めぐみさんは出てこないしで、あれはただの花束だったのかなどと考え諦め始めていたところで、いきなりブラインドゲームのイントロでしたもんね。そろそろ2曲目、そしてアルバムですか。コンパイラのミュージッククリップイントラックダウンに入ってなかったのは残念でしたが、あれだけのものを見せられてしまって文句も言えなくなりました。本当にハイテンションの1日になりました。ということで、そうですか、そうですね、ドリンクはだんだんね、結構今年もね、結構各地でね、めぐちゃんと一緒に踊りましたのでね、結構なんかお互いの息っていうものがだいぶ合ってまいりましてね、やっぱアルバムですかね、皆さんキングレコードに要望をどしどし出してみてくださいね。そんなことも叶うかもしれません。ノリのいいお月プロデューサーですからね。そう、ね、フレアローズくんの質問で、元気ドキドキの掛け言葉をね、やろうっていうことで、やってたんですけれども、私が曲間で1番と2番の曲間のところで、私が元気って、客席に聞くから、みんなは、ドキドキしたいって答えてくださいっていうのと、あと、元気って聞くから、元気って答えてほしいっていうのと、割と2パターンでやったんですけれども、競技の結果、元気って聞いたら、元気と答えてくれる方が3文字なので、元気も合いやすいんじゃないかと、そのような結果に陥りましたのでね、皆さんまたどこかの地方ね、イベント行って私が100万倍歌いときは、またそんなことも言うかと思いますので、元気と聞いたら元気と答えてくださいね。一つよろしくお願いします。それからこちらはですね、広島市にお住まいのペンネーム台風が嫌いな男くんからいただきました。そう、今年台風多かったもんね、大変だったよね。9月1日にコンパイラミュージッククリップが出ますよね。僕は買おうと思っているのですが、なんだかあまり例のないようなビデオのようですね。そこでこのビデオの水谷さんが思う見どころはどこか教えてくださいということでいただきました。もうね、発売されたんですよね、コンパイラミュージッククリップ。これがね、本当にまあスターチャイルドではね、3曲画面を見て、歌と画面の完成版を見ていただいていたんですけれども、これはっきり言ってバーチグーでございます。本当にね、コンパイラー大好きなあなたにはもう答えられない映像のね、クオリティも高いし、本当に綺麗なので、私たちもほら、役者として声の部分でアルバムでね、ドラマ編で参加してきて、自分の持ってる役にそれぞれ愛着があるわけじゃない。そのキャラクターが本当に一人一人綺麗に描かれてるし、すごく動きも綺麗だし、バックの背景とかも本当にね、うわーって、本当にこの大きな画面で見て嬉しいなっていう感じで、とっても綺麗だし、音楽があってその後つけてるからね、映像がすごくその辺も合ってて気持ちがいいし、本当にコンパイラファンにはね、こう本当にぜひぜひ一家に一台みたいなねそんなビデオだと私は思います。で、そう、あとね、イベント会場で見られなかった以外に、コンパイラ温度と冬枯れの街っていう、あとイベント会場で流してたのが、安心ラブとキッチンディスコチックと、あともう一個なんだったっけな、なんかあるんですけどなんていい加減なんだ、デュエットの曲、あなたならお分かりね、ということで今日はね、そのコンパイラーの中の安心ラブ、まだ見ぬあなたへって、まあミュージッククリップに入っているのは英語バージョンなんですが、今日は日本語バージョンの方をね、聞いていただきたいなと思うんです。この曲はとにかくね、イベントで歌ってらっしゃる清水聡子さん、まあ、シュラトのね、テーマ曲を歌ってらっしゃるのでもおなじみですが、もう本当に抜群の歌唱力をお持ちのね、清水聡子さんが歌ってらっしゃって、もうイベントで各地でね、ずーっとこの歌を聴きながら回ってきたんで、すごく私もなんかこの夏の思い出の一曲としてね、すごく残ってるんです。私も懐かしみながら聴いてみたいと思います。清水聡子さんで安心ラブ、まだ見ぬあなたへ。
いただきました。それから先ほど思い出せなかった曲、夜に目覚めてでございました。失礼いたしました。ということで気持ちいいのコーナー行ってみよう。今週の気持ちいい、今週の気持ちいいのコーナーです。群馬県にお住まいのペンネーム、やっぱり本名に戻しますくんからいただきました。この前やりました。お風呂に入ってポテチを食べながらコーラを飲みながら小説を読む。ああ、極楽極楽。そうですか。まあね、漫画とか読むときになんかポテチは用意したいなっていうのはありがちだよね。だけどポテチ食べてるから片手が油ぎちゃって使えなくなっちゃって困っちゃうとか。でもこのやっぱり本名は戻しますくんの場合、結構高度な技が必要だよね。小説はさ、あのお風呂でヨレヨレになるわさ、片手はポテチだわさ、なんかコーラはどこに置くかみたいな、気がついたら湯船にドロドロドロなんて入ってきちゃったりして、やった泡風呂だーだって、バブルだーなんて、バブルバブルバブル違う違うって、失礼いたしました。でもなんだかいいな、人それぞれの楽しみ方って感じで。私はさ、お風呂って言うとさ、結構前、今この間引っ越しちゃったんだけれども、前に住んでた家が4階で、お風呂場にマンションみたいなとこなのに、珍しくお風呂場に窓があるとこだったのよ。でお風呂場を開けるとですね、なんとそこから月が見えると、なんともリッチなね、月見風呂みたいな。ね、狼女にはなりませんけど、私は別にね、その手の血は混じっておりませんから。でもなんだかこう、あ、お風呂に入りながらね、あ、今日は月が綺麗じゃないの、まん丸の満月とか言って、あら今日は三日月の恋の形ねとか、いろいろ思いながらね入っていたりしたもんですが、まあ今度のお家はね、まあ、せっかくですから言っちゃいますと、お風呂に窓はございません、残念ながらね。それでね、何がいいかっていうとね、そうそうそう、出窓がついてんの。おしゃれでしょ、ちょっとおしゃれでしょ。でもまだレースのカーテンつけてないんだよなやっぱり出窓はレースのカーテンよね。んで、まあね、そこの出窓からね、こう空がよく見える。それがね、なかなかね、今度は5階なんだけどね、とても気持ちいいぞと。私なんかもう朝起きて天気いいだけで結構ご機嫌になっちゃうタイプだから、今日もいい天気とかって頑張らなくっちゃって少女漫画のヒロインじゃないんだからね、そんな単純に生きてどうするって思うんだけど、結構そういう人間なんですよ。でもね、夜は夜でなんかそのね、出窓にね、こうちょっと腰掛けてみたりなんかして、星なんか見たりなんかして、そうするとつい口ずさんで歌う歌が、今私の
願い事が知ってる？ねえ、なんだっけこれ、翼をください。私なんか学校で習ったんだけど、すごいいい歌だなとかって思って、大好きな歌なんだけど、加藤登紀子さんだっけね、これ歌ってらっしゃったの。違ったらごめんね。でもすごくね、いい歌でね。でもね、この歌ね、5階の窓辺で歌うとね、なんか飛んでいきたいとかってか、なんか思わず飛び降りてしまうんじゃないかと、危なくてしょうがないなって、これはちょっとやめようと思ってね、またなんかいい歌ないかななんて思ってるんですけれども、いいでしょね。ところどころに楽しみを見つける、よかった探し女と呼んでやってくださいね。それではお手紙紹介していきたいと思います。こちらはね、秋田県にお住まいの、ペンネームがね、クリティカルちゃんからいただきました。水谷さん、はじめまして。私は秋田に住んでいるので、アニタンはよく聞こえます。唯一の楽しみなんですよ。しかし嬉しいですね。雑音がないというのは。それにアニタンを聞いているとすごく楽しいし。あ、実はですね、私の住んでいる地区にはアニタンリスナーがいないんです。クラスメイトにもアニタン聞いてるって聞くと、アニタン、アニタンと、アニタン？アニタンって？って聞かれます。ショックですよ。しかし、超嬉しいことがあったんです。赤堀悟さんがゲストに来た時のことです。友達ならよく知っている北川みゆきさんと赤堀さんが結婚なされるって話してますよね。それがきっかけなんです。次の日、月曜の朝、あまり仲がいいとは言えないエッチちゃんが、北川みゆきって結婚するんだよねって言ってたんです。で、私が知ってるって答えたら、エッチちゃんは、確か、赤堀悟と私が言いました。そう、もしかして三谷裕子のアニメ探偵団聞いてたの？とエッチちゃんが、私は即うんと答えました。私がエッチちゃんにいつ頃から聞いてるの？と尋ねると、6月の初め頃かな、ちょっと遅いなとは思ったんですが、嬉しかったんです。三谷さんって明るいよね、あの声印象深いよね、とも。それから私たちは三谷さんのことをいろいろ話しています。声優にもあまり興味のなかったエッチちゃんが、嬉しいですよ、三谷さんのおかげですね、赤堀さんも。あとエッちゃんという友人は絶愛の大ファンで、ビデオを買ったんです。そのせいか今では声優のことを私に話すようになったんですよ。今度は水谷さんやアニタンのことを話してみようかな。とにかくリスナーがいたことめちゃ嬉しいです、ということでね、いただきましたけれども、なんか身近なところでね、同じ番組を聞いていた仲間がいたっていうのはね、本当に嬉しいですね。私も嬉しいです、本当にね。そうですか、絶愛ね。そういえばさ、絶愛といえば早見さんで、早見さんといえば、全然関係ないんですけれども、とってもかっこいい方じゃないですかね。この間さ、アニタンにもゲストに来ていただいて、いろいろ素敵な文化的なお話を伺ったんですが、あの後ね、とある、そう、私言ったっけ、アニメートで DJ 始めたんですよね。それで、いわゆるアニメートっていうお店ありますよね。アニメのグッズ売ってる。あれがね、全国にあると思うんですが、そこで松本康則さんと DJ を、なんと2時間。すごいでしょ。もうね、ほら、私もおしゃべりだし、松本さんもおしゃべりでしょ。そこにゲストでおしゃべりな、林原めぐみちゃんまで来ちゃったもんだから、もう大変しゃべるで2時間でね、これ全部聞こうと思うと2時間店内にいなきゃいけない。大変な騒ぎなんですが、これがもうまた結構面白いんでね、まあ、近所にアニメートある方、ぜひぜひ聞いてみていただきたいんですが、で、何が言いたいかというと、早見さんにはその時もゲストに来ていただいたんですよ。ね。で、その時もやっぱり、アルバムの優雅な条件のお話と、絶愛のお話と、いろいろ突っ込んだところを伺ってたんですけど、どうしてもね、私もね、早見さんの、2枚目の早見さんのイメージは分かってるんだけれども、どっか違う早見さんを引き出そうと思うんですが、どうしても早見さんは早見さんなんです。早見翔です。ヤマハっていう、いい共鳴する声なんですよね。でもその後ね、みんなでね、食事がてら飲みに行った時、見た早見さんは、新たな早見さんでした。やっぱ今度アニタン来てくれる時は、お酒用意しとこうね。ね。ね。そしたらちょっとね、また違うイメージの早見さんが聞けるかもしれないよ、ということでね。アニメのビデオっていうとね、最近ほら、現実っていうのも盛り上がってきてるじゃない？ちょうどね、そう、キングのイベントで、スタチャで、大阪に行ってた時に、すぐ
近所の、まあ、大阪、同じ大阪ですぐ近所のホールで、その源氏のイベントをやってたわけ。で、源氏っていうのは、もちろん皆さん知ってるかもしれないけど、原作が甲賀ユンさん。もうあの、かの有名な甲賀ユンさんですよ。そしてまあ、主演がね、佐々木希くん。もう女の子失神させる佐々木希さんですよ。その人たちがね、その近所で、やってたもんですから、なんと私たちコンパイラ組のキングのイベントは、男子ばっかり。女の子手挙げてった3、4人だよね。本当にね、体育会系一色に染まってましてね。なんどうやら源氏の方はもうギャル一色で染まってたらしいですけどね。まあこういうね、ここまで分かれるかっていうのもね、珍しいですよね。まあ本当にね、夏はイベントとか多くて重なることも多いんでね、本当に面白いもんですよね。それからこちら、高知市にお住まいのペンネーム、クレイ・S・アンダーソン君からいただきました。ヨゴさん見ましたよ、見ましたよ。NHK 教育論8月21日放送のアルフに、迷い犬の飼い主、ハンナの役で出てましたね。でもこの番組とっても面白いですよね。ということで、同じようなおはがきを岩手県にお住まいのペンネーム、若年寄り恵比寿君からもいただきました。どうもありがとうございました。このアルフね、ところジョージさんがね、アルフの声を当ててらっしゃるんですけれども、なんか宇宙人なんですね。なんか変な動物なんですけど、こいつがまたズーズーしくて、ある一家にお世話になってるんですが、その一家をしっちゃかめっちゃかひっくり返すみたいな、なんて言うんですかね、昔ので言うと奥様は魔女とか、結構、ほら、外人さんの、ダーって笑い声とかも入ってるようなノリのコメディードラマなんですが、本当にそう、おっしゃる通り、とても面白い番組です。今ね、ちょうど夏休みで、衛星放送で最初本放送をやってて、夏休みでね、今、国営放送の方でね、放送してるみたい。これはね、なかなか本当に、これも面白いですからね、ぜひぜひ見てみてくださいね。私はね、ちなみにそう、ゲストで一回きりで、もう、ハンナちゃん出ちゃったとこはもう終わりですね。でも、ほら、この間ゲストに来てくれた、折笠愛ちゃんが、少年の役で、その一家の息子の役で出てて、とっても可愛いんで見てやってください。それからね、こちらにいただきましたのは、南国市にお住まいのですね、高知県南国市にお住まいのペンネーム空のしもべくんからいただいたおはがきなんですが、ヨゴさんこんにちは。一言言いたくてお便りします。ビバリーヒルズ高校白書面白いですね。特にユウコさんが声を当てていらっしゃるアンドレアさん、とても可愛くてユウコさんの声がバッチリハマってとても良いです。アニタニリスナーは見逃せませんね。ということで、こちらも衛星放送で、ただいまオンエア中。ただちょっとね、レギュラータイムでオンエアしてないでね、してないんで、まあ新聞とかテレビが雑誌などで調べてやってる時は見ていただきたいと思うんですが、まあ前もねちらっと言いましたけど、とても本当にいい作品です。まあ高校生、ビバリーヒルズに住んでる高校生を取り扱ってるんですが、よくありがちなアメリカハイスクール学生のふうふうほうほうっていうね、なんか妙になんだか日本人には理解しがたい妙に派手な明るいノリの世界だけじゃなくて、とてもなんかどっかわかるみたいな部分、主役の二人がちょっとビバリーヒルズに田舎から引っ越してきた二人っていう、その一家っていうところを描いてるんで、結構そういうところは地道な生活とその派手な生活との結構戦いとかあったりとか、それからあと本当にね、実際本当に高校生に起こりがちないろんな問題事件を本当に包み隠さず事件として取り上げて、ドラマの中にポンとその事件を投げ込んで、どうやって解決していくかっていうのをすごいうまく描いてる作品なんでね、本当に、ぜひ見ていただきたいな。衛星放送映る方はね。で、私がやってるこのアンドレアさん、とても可愛くてと書いてくださっていますが、この子がね、そう、結構ね、黙ってると綺麗なんですけど、喋ると口がアヒル口なんですよ。ほいでみんなに、ゆうこちゃんそっくりそっくりとか言われちゃってね。まったく参っちゃったなーって。本人出てるよなんて言われながらね、困っちゃってますけれども、まあ、この役柄が新聞部の部長ということで、お元気タイムスの部長としましては、まあなんかご縁があったのかなっていう感じで、まあ頑張ってますんでね。この間ね、そういえば久しぶりに辻谷浩二さん、サザンアイズの主役の役とかね、あとナディアにもね、貴族の役で出たりなんかしてくる、何かとご縁のある辻谷さんなんですが、私が高校生の役でしょ。で、辻谷さんが、学校の倫理講師の役で入ってきて、それで、私の心を、女生徒の心を、私が好きになっちゃって、だけど別にそういうわけじゃなかったみたいに最後に振っちゃうという、純粋な乙女心をかきむしるような役でね、出てました。その話も結構ね、いい話だったから、ほんと見てくださいね。ビバリーヒルズ高校白鳥、よろしくお願いします。それから、
今日最後の曲になります。こちらはですね、私の出演していたみゆきちゃん、みゆきちゃんは悲しくも最後を遂げてしまったんですが、久しぶりに可愛い役だと思ったら死んじゃうんだよな、どういうこっちゃ全く、ということで、まあくじけず鉄火マンブレードね、応援してくださいね。今度新しくなるんですね、オープニングテーマが、宇宙の騎士鉄火マンブレードの新オープニングテーマ、小坂由美子さんで永遠の孤独。そろそろお別れの時間が近づいてまいりましたけれども、いかがでしたでしょうか。本当になんか私最近おしゃべりになっちゃって、本当なんか時間経つの早いね。ねえ、番組長くしませんか。だって私が言ってもしょうがないか。どうか局の皆さんよろしくお願いしますね、本当に。ということでですね、これからのね、アニタンのね、今後の予定などを発表したいと思うんですけれども、さよならランマ特集、ランマ2分の1で、ね、今まで何年も続いてきてとても楽しい作品だったんですが終わってしまいます。ランマ大好きなあなた、ランマ特集へリクエスト、それから思い出などおはがきをください。それからですね、まあ、この季節ですからね、終わってしまうアニメ他にもいろいろあります。そちらの方のさよならアニメ特集、それからですね、プレゼントですね、先週三谷由子のアニメ探偵団が100回記念を迎えまして、100回記念三谷由子の生写真プレゼントということを行っております。100名の方にプレゼントしますので、どしどしおはがきください。ただね、プレゼントを希望じゃなくてね、いろんなこと書いて送ってくださいね。お待ちしてます。ということで、お便りの宛先を言います。郵便番号730、広島市中区元町21番3号、中国放送水谷優子のアニメ探偵団2の係まで。はい、こちらのね、宛先までどしどしおはがき送ってください。お待ちしております。本当にね、宿題片付けてからでもいいからね、本当にね、今学期も頑張っていこうぜ。ということで、来週もドキドキだぞ。